皆様こんにちは。こんにちは。覇者の塔、話題沸騰でございますよ。はい、20回で止まってます。そうですね。僕高橋くんも、僕も20回です。20回で止まってます。はい。はい。出さなくてよくないですか。マミルトンさんは、今、20… 次25。5回です。すごいな。マミルトンチャンネルをどうぞご覧くださいませ。このパーティーでいきましょう、我々。願わくは勝ちたいね。早く21回やりたい。もう20回飽きた。ダメージじゃった。2回戦という手です。いっちゃった。無理だよ、20回なんだよ。30回クリアしましたみたいな人さ、ツイッターでよく来るけどさ、スタートラインに立ってないよ、我々は。だって戦ってないんだから。そうだ。30回勝ったって言われてもさ、おお、すごいねとしか言ってない。やるじゃん。おめでとう。どんぐらい強いか分かんないけどさ、おめでとうしかないよね。ちょっと で、みんな言ってるんだよね、上手い人って。いやー、覇者の塔は22回あたりから辛いですねみたいな。20回から辛いし20回も勝ち目ねえし、もっと20回辛いって言おうよ。強調してほしいですなあ。バカ。やっぱり SS 貯めた方がいいんじゃないですか。貯めますか。貯め目でどうすか。ここでうまく貯められたら貯めていきましょう。うん、この十字レーザーしか打てないこの抜け柵を1体だけ残してどうする。こいつまで抜け柵に。こいつまで抜け柵に。2代目強敵。やめてー。すごいね、あれ1体で連続性耐性であんな食らうの。そっち行った。ああ、オッケー。これで一回壁反射して届かないかな。右うん。かつ左も。左も。ああ、左は、おお。仕事したー。やる。ギュスト。いた。これ立て右上倒しましょうか。右上。はい、よっ。オッケー。キーン。ハートは？キーン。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 おい。うん。取っちゃおう。取っていいんじゃないですか。時を進めます。すげえいい匂いがする。強一の盾感。今日一の盾感。何すごいいい匂いってなる。お味噌汁飲むんですよ。お腹減った。これクラッシーが食べてるお弁当じゃない？超うまそう、やべえ。給食の匂いする。給食の肉じゃがの匂いがする。この場所にいると2ターン1回1万くらうからな。お、綺麗な綺麗な盾感。よし。ちょっと僕一瞬焦りました。あれなんか左じゃないとか思った。あれ取っちゃいます、うん、取っちゃっていいよ。あ、動いてる。やめてー。この人なんだ。走れた。さあセーフ。ただよし。もうね、ターンが斜めないイザナミのことなどは放っておいて構いません。あ、ホーミング。ホーミング。全回復。全回復進むね、さん。完璧。忍者から倒したい。うわ、きつい。お、うまい。お。そして私が横でシャキシャキ。ちょっと下気味のシャキシャキで。ね、どう倒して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 倒
げーい。まだボス戦でもないのに。あ、そこでカンカン。これさ、両方カンカンすると倒しきれないんだよ。でレーザーだけでも倒すとかの方が良くないですか？どう思います？確かサティスファクションの方がいいんじゃないですか？村井さん2人とも動けなくなっちゃうから。サティスファクションの方行きましょうか。じゃあグルメ行こう。ただちょっと微妙に漏れちゃうんじゃない？上に入れるかしら。漏れちゃうんじゃないこれ。確かに漏れちゃう。えい、お漏らししない、大丈夫？あー、危ない。危ない。ダメージオール出てる。危ない、危ないよ。ダメージオール2体で逃げてきたら死んでたわ。下からレーザー出す。発射レーザー直接行く。直接上に入っちゃうのは確か。ただ重力にとらわれる戦士。オッケー。あ、それか。でレーザー怖い、レーザー痛い、レーザー痛い、レーザー痛い、レーザーやめて、レーザー2周。あ、おう、よし。まあ2周できないけどハート取っとく。いや倒せんな、倒せんな。レーザーやめてね。あーバーン。あ、よかった、1人だけだった。やった、ファッ。 OK、 OK、ダークドラゴンのあの右下の位置って何？調べよう、調べ。あ、ちょっと。ダメです。オッケー。生きれる、生きれる。我々は生きれる。命ある。セーフ。命あった。ハート取る。一個は取る。二個は取る。一個は取る。ハート優先。ダークドラゴン右の位置がなんだ。あれ何？メテオとか来る？やめて。なんか変なん来る？耐えた。あ、ね、あーと来た。これ育てます。あ、でも1か、1っすね。あれ調べますか。うん。気づく。あと何秒？10秒。もう進んじゃって、進んじゃって。あ、進みます。ハート取ります。取るしかないですね。お、倒した。あ、いいじゃん。完璧です。で、ボス戦、ボス戦。私初めてボス戦来たんじゃない？来た、ボス。初めてじゃないわ。私、ね、こいつらに何度もやられた。バカツ結構やばい。あれやばいわ。バカツ結構やばい。あいつら超やばいわ。爆発近づいてないから縦でダークドラゴンじゃない。縦でシャクシャクでいいか。伊勢波とかも出るし。できれば弱点も行きたいね。そうだよ、トラウマになりすぎて。俺ダークドラゴンこんなに削れたぞ。奴はなんか低めなんですよね。あ、僕か、うん、あいつら近づかなければ大丈夫。ザコ大丈夫。そしたら一体確実にってこと。あ、こいつを確実にやっておきますか。仕留めておきますか。大ボスから行く。大ボスから仕留めておきましょうか。そいつを確実に仕留めようか。本当に近づかなければ大丈夫。この距離、うわ、近い。ダークドラゴンに近い。ちょっとハートを回収気味な、はい、これ終わってておかしくなかったね今我々、うん、オッケー。ただただ近いよ、近いよ、爆発に近いよ、爆発に近いよ。あ、まだ攻撃、あ、この左の位置だけが来る。ハートはあいつには近づかない、取らない。取っちゃってもいいんじゃないですか。何かあったら何かありますよ。だって今あのイザナミまで食らいましたよ、爆発。確かに。え、嘘、うん、マジっすか。うん、取れます。そんな範囲広くない？マジで。あー、そいつ、あー、倒せない。これ食らう、これ食らう、近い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 。これ食らうのか。次は来ない。来ないですね。下1体倒します。どう思います？でも上が2人出したら、なんか上のやつも倒せない。ゴストにまで届いてほしいけど届かねえな。えい、じゃーん。あ、届いた。じゃーん、やった、ゴスト届いた。あ、3体撃破。あ、これ抜けれる、これ抜けれる。やった、抜けれる、抜けれる。上のやつ倒します確実に。
で、あの下のやつ食らうぞ、ボーン。食らいますね、食らうんだ、ここ。食らう。本当だ。これスピクリいらないからさ、ハート出るの待つ。まだあと3ターンいけますしね、まあ、ちょっと待ってもいいかもしれない、うん、私横勘でも大丈夫だ。はい。ハートおいでー。辛い。マルトさんが横勘でうまくね、ちょっと削っとかないと次村井さん、あ、倒せるか、闇属性キラーだね、倒せるか。え、爆発の範囲にいなければいいから、上に行けばいい。我々別にスピクリ目指してないし、全然目指してないです。全然目指してない。全然目指してない。もうこれで誰も食らわない。そうだ。さあ出てください。さあ出ろ。出ないの？これゴーストのやつ当たらんやろ、レーザー。ホーミングだけやめてもらえれば。でもホーミングだけでは削れなさそう。いいか。でも縦の場合はさ、近づいちゃったら下手したら爆発食らうから横がいいやん。だからこれぐらいで、はい、よし、あっ、あぶね。オッケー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 。意外と当たれた、意外と当たれた。当たるんだ。あと一発当たったら死んじゃいますね、あいつ。大丈夫。あと来い。うん。いらん。出ないのかな。はい。あと。は。うん。あと出ないのかな。諦める？誰で一番行ったら次やりやすいか。次がね、ゾンビが上にいるんですよ、右上に。そこにいれば高橋君。あ、高橋君。倒せる。倒しやすい。じゃあ倒してください、お願いします。です、ゾンビ倒します。です。変なズレ方すんだよな。してくれるなよな。お、大丈夫やろ。こいつに集中します。おっ、危ねえ。おっ、よし、上？お？上だよね、弱点カンカンだよね、うん、あの羽当たんないかな、大丈夫。ただ、次来るね。来ますね。でも、どうしようもないよね。薄め、上、うん、お願いします。なんてやん。あ、はい、あ、弱点来た、私打っちゃいます。打て。あ、はい。いや、ダーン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 。さあ、おお、おー、強いっす。素晴らしい。またみんな SS 残ってるし。痛い。あいつも強いの。シャドウドラゴン。ハート取りながら君たちに当てに行きます。あ、はい、1個だけ、1個だけ。その器用にとって君たちに当てられるか。壁跳ねからの、か、壁跳ね、あ、大丈夫かな。えい、はい、2個取りました、すいません。あいつちょっと怖いな、あいつ。え、あいつ下のやつってどうなの。この右下ですか。うん、大丈夫大丈夫。信じる。おっきい。硬い、結構硬い。ダメージ出ない。結構硬い、こいつ。硬め。こいつを優先。はい、はい。え、あ、あ、ホーミングで、ホーミング。よし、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 よし。え、見かけ倒しが。怖い、怖い、やめてください、それ。あれ、もうちょっと…マジです。倒せるかな。倒せ…3、2、1、9。いけ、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 あら、結
猫かさい。変なくんなよ。おお。よかったよかった。次ボスが下ですね。下。なんで漏れるんだ。下にいたかったな。ちょうど僕の上ぐらいに来るんだ。そうです。ドン。ああ。ヒットしそこに SS を使いたいんですけど、敵の弱点にヒットした際に当たるって、これそうっすね、ツークッション目でもういいの、ダメだよね。どうなんでしょうね、ちょっともったいない。爆発ではないかな。いけるの？いや、使いません。次にします。はい、やめてください。SS このカンカンで SS? カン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 悩ましい。弱点カンカンか、それともゴー右左寄せ左寄せ左寄せ左左左いや、いや弱点カンカン何あ、何わかんないもうあ、でもいっぱい当たった。いや、もう一回当たれ、もう一回当たれ、もう一回当たれ、バーン。良かったのか悪かったのか分かんない。上も強い。あ、いけるいける、これはいける、はい、まだ攻撃、あ、でも勝てるのかなこれ。え、これ近づいて大丈夫、ね、近づいて大丈夫。なんか怪しいっすよね。もう倒して、あやばい、近づいた。まあ今の近づいてなくてもやられてたな。僕があそこの弱点カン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 ってして、もうちょっと減らしてたらいけてたんですかね。あ、そしたらその前に雑魚キャラでやられてたかもしれない。やられてた、わからん。時間的にもうきついぞ。あのクワガタとかでお茶を濁すような今時間だよ。皆さんこんにちは。こんにちは。告知でございます、なんとですね、モンスト総選挙第3回、うん、モンスト総選挙の1位から5位までのモンスターの、iPhone ケースができました。先日のモンフェスでも、発表させていただいたんですが、今回のラインナップはこちらでございます、うん、マミルトンさんが持ってるのがルシファー、あ、映ってない、アマクサ、あまり映ってなかった今、がっつり映そうで、ルシファ ー、はい、ルシファー、はい、我ら天皇ね、1位ですね、はい、もっとアントツ1位で、アマクサ、私があのイラストで描いたやつで、さくら、はい、で、こっちが茨城童子あと、ウンディーネ。今回はこの5キャラがケースになりました、うん、対応機種は iPhone 全般だいたいいけるはずでございます。どうぞ概要欄のリンクからですね、ゲットされてください。あとアップバンクスターの店舗でも取り扱いがある店舗があるので、新宿とかはあの並んでるはずなんですが、どうぞお買い求めください。なんだかんだね、売れ行き見ててもね、ルシファーがぶっちぎりなんですよ。ですね、やっぱりルシファーか。1位なのもダントツだったらしいですからね。もうみんなやっぱね、ルシファーなんだよ。あと、アマクスは結構可愛いんですけどね。すげえ可愛い。毎回なんかね、あの超重心祭の時とかにね、うん、シングルとかで何回か弾きながらね、うん、あれルシファーなんか出る気がするな今回。あれルシファー出るんじゃないのって思って弾いてね、全然出ないんですよ。全然出ない、全然出ない、全然出ない。あれもしかしたら10連したら1個ぐらいルシファー出るんじゃないと思って、全然出ないのがルシファーでございますからね。はい、どうぞ皆さんゲットされてください。以上です。皆様ご視聴ありがとうございました。マックス村井チャンネル、チャンネル登録がお済みではない方はぜひともチャンネル登録をよろしくお願いいたします。いろんな動画がありますので、ぜひとも楽しんでください。以上、北海道の、吹き出し公園からお届けいたしました。さよなら。